厚生庁が合併して湖南市として、平成合併でなっております。それを契機に湖南三山として売り出されております、上洛寺あるいは長寿寺、もう一つ禅寺、禅寺の、まあ、この 3つのうちですね、東寺と西寺と言われる部分というのは、亜生山を全部名乗っております。三号亜生山、そしてそれは全て金生寺のですね一寺があったお寺であったともいうふうに言われております。まあ、そういった山もあるそうなんですが、ほとんどの防災は向こう側に多く広がってたというふうにも言われております。そしたら質問ないですね